残り2周回を切りました。後ろ詰めから岡村上がっていきます。5番野田源一はここは中段キープの競争でしょうか。2番の荻原直人、2コーナー回ってバック。さあ野田が踏み込んでいきました。ジャンで野田が踏み込んだ。抑えた5番野田源一、3番の岡村潤がその後ろ4番手ですが、荻原車を引いておりません。むしろ今日は荻原は岡村の番手勝負に出ておりますが、6番の北沢が切り替えました。最終周回です。結局流している5番野田がそのまま主導権ということになります。5番野田源一がどうやら主導権です。6番の北沢切り替えて4番手、5番手に3番の岡村潤、その後ろは競りになっています。バックから3コーナーカーブ、岡村が果たしてまくれるか。野田が1コーナーから踏み込んだ先行、3コーナーから鋭い回転だ。3番の岡村マーク、4番の渡辺守り切って、岡村給水4コーナーから直線、中段5番手からのまくれる組決まった。3番の岡村潤快勝だ。あとは2着争いです。